スネイプの杖、実は彼の人生そのものを隠すための杖だった。スネイプの杖は公式では木材も芯も明かされていない。でも映画の杖を見ると黒くて細く、装飾がほとんどない。この特徴はスネイプの魔法スタイルと完全に一致している。原作ではスネイプは呪文をほとんど声に出さずに使える。魔法の動きは異常に正確で静か。つまり彼の魔法は派手さゼロで精密さに全振りしている。だから杖も余計な装飾を排した制御特化の形になっている。スネイプは力で押すタイプではなく、知識と技術でかつ魔法を使い、そのスタイルに最も合うのが細くて軽く動きがぶれない杖。そしてもう一つ重要なのは、スネイプが二重スパイとして生きていたという事実。彼は常に感情を隠し、本心を悟られないように生きていた。だから杖も自分を主張しない黒一色。彼の人生そのものを象徴している。静かに戦うための杖を選んだだけなのである。